でデザインで行楽を制御する方法っていうのは一般的にバイアスはですね、解析で調整することは難しいのでデザインで制御する方が優れているというふうに考えられています。でこのため、こういった良くなると風邪症状の回復ですね、回復割合の差で見ると 10.5%、 比で見ると 1.17 倍っていうぐらいの効果だったんですけれども、先ほどのように、風邪症状の重症度ですね、重症者と軽症者っていうのが、良くなるグループの方に重症者が偏っていて経過観察グループの方に軽症者が偏っているとすると行楽が起きている可能性があるのでこの結果を重症者か軽症者かっていうことで層に分けて見てみることにします。そうするとこんな結果になりました。左側の方が風邪症状がもともと重症だったグループの結果ですけれども、良くなるグループは60人、経過観察グループは40人、それから、軽症のグループは良くなるグループで20人、経過観察グループで60人。確かに良くなるグループの方は重症な患者さんが多いですよね。3倍軽症のグループよりも重症な人が多いわけですし、経過観察の方は重症者よりも軽症者の方が多いというような構造になっています。でそれぞれのグループごとにですね、層ごとにリスク比を計算してみるとリスク比は重症者のグループで 1.33 倍軽症のグループでも 1.29 倍とどちらもだいたい 1.3 倍ぐらいで同じような結果になりました。でそれから差を取ってみると回復割合の差のリスク差を見てみると重症者のグループでは 16.7%、それから軽症者のグループでは 20%、 若干違いがありますけれどもそれでもこの重症か軽症かっていうのを無視した先ほどの前の表の結果は 10.5% でリスク比の方は 1.17 倍でしたから確かにこうやって重症者と軽症者ごとに見てみると少し効果が高くなっているように見えますよね。でどうも効果があるんじゃないかということで この、こういった層別をしたデータでどちらのグループにも良くなるは治療効果がないっていう仮説を検定した結果を調べてみると、P 値は 1.7% になりました。でさっきの層別しない結果では P 値は 13.8% でしたから非常に小さい P 値になっていることが分かると思います。どうも、この風邪症状の、重症化軽症化ということで行楽が起きていてでそのことは結果に大きく影響を与えているような感じですよね。でこの行楽への対処の仕方ですけれどもデザインでこの行楽を制御する方法としては限定という方法とマッチングという方法とこれは前回までもお話ししてきたランダム化という方法があります。それから解析で調整する方法これは行楽については解析でも調整できもし行楽を起こしている要因が分かっていれば解析でも調整できますので他のバイアスはちょっと違う傾向にあります。ですので解析で調整する方法もいろいろ提案されていて層別化大きく分けると層別解析と呼ばれる方法と回帰モデルを使った調整方法があるんですが今日は層別解析の方をお話しすることにします。で初めにデザインで制御する方法についてですが明らかな行楽要因ですね行楽を起こしている要因が分かっていればで、多くの場合は行楽を起こしている要因ってたくさんあるので、全部調べることはできない場合も多いですしそれから私たちがまだ知らない未知の行楽要因があるっていうことは否定できませんので、そういった要因がある場合は、困るんですけども、今行楽を起こしている要因が分かっているとします。でそういった場合にはじゃあどうやってデザインで行楽に対処すればいいかっていうとですね一番簡単なのは暴露グループが暴露を受けなかった場合のイベント発生状況と非暴露グループのイベント発生状況が等しければいいんですけどいいわけですからそういう非暴露グループをコントロールとして見つけてくればいいわけですよね。でもそうは言ってもですねそんなグループがあったら苦労しないので、具体的にはどうするかっていうとそういうコントロールグループを見つけに行くんじゃなくってもうこちらでですね研究者が人為的に暴露グループが暴露を受けなかった場合とイベント発生状況が同じようなコントロールを作ってしまうということが提案されています。そんなことできるのかっていうことなんですが行楽要因が分かっている場合には可能です。で先ほどのヨクナールの例のように、風邪症状の重症とですね重症か軽症かだけで行楽要因が行楽が起きているというふうに考えることができれば
欲のあるグループと経過観察グループの間で重症度の分布が異なっている。重症度は風邪症状の回復に影響を与えて、でなおかつ欲のあるグループとコントロールの経過観察グループで重症度の分布が違っていることで交絡が起きているわけですから、どっちかを切ってやればいいわけですよね。で重症度が風邪症状の回復に影響を与えているというところは、これはちょっと動かしようがないので、その欲のあるグループと経過観察グループの間で重症度の分布が違っている、どっちかに重症度の多い人が偏っているということを、ここを切ってしまえば交絡を防ぐことができますから、一番簡単なのは重症な患者だけに対象者を限定して比較すればもう交絡は起こらないですよね。まあ、反対に軽症な患者だけに対象を限定してもいいんですけれども、こういったことを行うと交絡を防ぐことができます。ただ重症な患者だけに限定して比較をするっていうのは何をしているかことになるかっていうと、先ほどお話ししたターゲット集団を重症な患者に絞ってるってことになりますよね。この重症な患者に対しての欲のあるの効果だけを調べたいということになりますから、ターゲット集団が変わってきてしまうという問題はありますけれども、この重症者なら重症者だけ、軽症者なら軽症者だけ、軽症者だけに限った場合はターゲット集団を軽症者の集団というふうにしていることになりますけれども、こういった対象者を限定して比較をすることで交絡を制御することが可能になります。